南太平洋に浮かぶ聖なる島、ハバイキヌイ。その島は美しく、神が宿ると言われていました。そう、このうなぎの姿をしたプヒこそが聖なる島に宿る神だったのです。
られた法に背き自然を壊すテレヘに神は怒り、その後人々は先祖の言い伝えを守り、2つの島を大切に守り続けました。
他にも南太平洋に浮かぶ神秘的で美しい島々が存在します。大地があり、海があり、空があり、豊かな自然があり、先祖が大切にしてきた神からの贈り物である。Yeah!